ログイントゥアスミニボイストレーナーの鶴さんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか？今回の動画はですね、INI ワンナイト 8KVR INI タイム VR コンサート。こちらを見て歌声分析をしていきたいと思います。鶴さんのラポネボーカルルーム。さあ INI のですね、歌声分析動画お久しぶりになってしまいました。大変申し訳ございません。この 8KVR っていう動画がですね、何本も公開されていたじゃないですか。で、僕最初携帯でチェックしたんですよね。そしたら、携帯をこうやると、なんか自分の目線に合った感じでこう映像が動くみたいな、そんな感じの内容の動画だったんですけど、これ歌声分析したら映像が動いちゃってちょっとミニの皆さんが見にくいのかなと思って歌声分析動画公開したかったんですけど我慢していたんですよね。でも冷静に考えてみたら僕携帯で INI の音チェックしねえわっていうことに気づいてですね、もう最大のミスなんですけど、今ここにねパソコンがあっていつもパソコンでINI の歌声をですね、チェックして分析して解説してるんですよ。もう超天然やっちゃいましたよね。本当ミニの皆さん申し訳ございません。なので今回はですね、いつも以上に細かく徹底的に分析してみたんですけども、いや、さすが INI ですね。もうね、すごい歌声がめちゃくちゃ詰まっていますし、こんな細かいところまで考えて歌ってるんだっていう部分を発見することができました。そういった部分をどこよりも丁寧に細かくをテーマに歌声分析をしておりますので、ぜひミニの皆さん最後までお付き合いよろしくお願いします。鶴さんのラポネボーカルルーム。こちらのチャンネルは私、鶴さんが大好きな INI を筆頭にラポネ所属アーティストと現在鶴さんが気になっているアーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声分析動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは早速 INI ワンナイト歌声分析 GO！いいね。かっこいい。超かっこいいですよね。このジャジーな雰囲気と今のブレイクたまらないですよね。次いきますよ。ヒロムさんの最初のエッジがたまんないですよね。真夜中に動くみたいな。すごくね、セクシーな歌い方。もう一回聞いてみましょう。ほらほら。で、追っかけで、リヒトさんのダンディーなね、声がまたたまらないアクセントになってますよね。次いきますよ。やっぱ声綺麗ですよね。裏声のところもすごい綺麗だし、地声の声の出し方もすごい綺麗ですよね。で、ヒロムさんの声の出し方、どういう感じで声を出してるかっていうと、鼻の中の空間、鼻腔共鳴、こちらが中心なんですよね。鼻の中の空間っていうのは声の艶っぽさだったり、声質を作る部分で非常に重要なポイントなんですけど、ここの使い方がですね、めちゃくちゃうまいんですよ。で、喉の空間はですね、日常会話で喋ってる時ぐらいの状態をキープしてるイメージかな。静まった世界のみたいな感じの声質かなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。いいですよね。で、全体的に音を短く切るスタッカートっていうテクニックも使ってるポイントですね。音を切ることによって歌声にですね、躍動感がこう出てくるんですよね。美しい声質に躍動感のあるフレージング、かっこいいですよね。次いきますよ。で、今、ジンさんのところ、ヒロムさんが鼻中心だったのに対して、ジンさん鼻も使ってるんですけど、口の中の空間、口腔共鳴、こちらの成分もですね、歌声に混ざっています。口と鼻、半々ぐらいで使ってる感じかな。日常会話で使う声質をメインにして、そこに鼻で作られた艶っぽさをプラスしているような歌声かなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。Don't know what I'm doing. みたいなね。
感じかなっていうふうに思います。次、雄大さん行ってみましょう。セクシー。超セクシー。フェナドいらないストーリー。こんな感じかな？体の使い方。雄大さんはですね、胸の響き、胸腔共鳴、こちらをメインで使ってます。胸の響きを使うと男らしくて太い声質の歌声が出てくるんですけど、その声をですね、ウィスパーボイスっていうテクニック、歌声に息の音を混ぜるテクニックなんですけど、こちらを使ってふわっとした歌声をですね、表現しています。もう一回聞いてみましょう。ストーリー。ここでスタッカート入ってますよね。次いきますよ。かっこいいね。フェンファンさんの男らしい歌声たまらないですよね。もう一回聞いてみましょう。で、やっぱりフェンファンさんは中国出身なので、従来日本語にはないようなかっこいい子音の発音を使ってるんですよね。もう一回聞いてみましょう。信じた道みたいなこう強い子音の発音っていうかね、ここがねかっこいいですよね。で、フェンファンさんはですね、胸腔共鳴と鼻腔共鳴、この2つをメインで使ってる歌声ですね。男らしいんだけどセクシーな色気を感じる歌声、たまんないですね。次いきますよ。今のはたけるさんの声ですよね。すごくかっこいい声。ラップ的なフレーズでしたけど、I know it's time now みたいな。で、ここでたけるさんはですね、低い音域で鼻に入れる声質を使ってるんですよ。で、低い音域っていうのは声の性質上、こうモコモコしちゃいがちなんですよね。声質が重くなるっていうか。でもこれだと言葉の輪郭が濁ったりするので、じゃあどうするか。鼻に声を入れることによって声質がクリアになります。鼻に入れない声が I know こんな感じ。鼻に入れると I know 言葉の輪郭はっきりしますよね。低音はこの鼻に入れるテクニックが非常に重要になってきます。それをたけるさんやってるんですよね。素晴らしい。もう一回聞いてみましょう。ほらほらほら。言葉すごくはっきり聞こえてきますよね。これね、声が鼻に入ってるからなんですよ。次いきますね。TikTok。いや、時計のこの針が進む音かな？まさやさんのね、ポイントだったと思います。ここもたけるさんと一緒でですね、低い音域なので鼻に入れる歌い方してますね。もう一回聞いてみましょう。かっこいいね。TikTok。あとのこのブレイクね。で、このブレイクがあった後って、どういう展開になってくるんだろうっていう風にワクワクしますよね。いきますよ。いいね。ここで美しい京介さんの歌声が来るんですね。Dance over いや、難しいですね。京介さんの声の出し方。これミックスボイスなんですけど、もっと京介さんの歌声って美しくて、ふわっとした感じがあるじゃないですか。僕ミックスボイスやるとどうしても今みたいに強い感じになっちゃうんで、京介さんみたいな歌い方できないんですけど、ただ僕がやった声よりももっと裏声成分が多いんですよね。僕も結構ギリギリぐらいの裏声の量のミックスボイスで今やったんですけど、全然足りなかったですね。もう一回聞いてみましょう。いいね。羨ましい声質だ。次いきますよ。いいね。で、音域が下がっても、京介さんは声質が変わってないですよね。これは高いところの音域を歌う時の声を出す方向、こちらが音域が下がっても変化しないんですよね。ここはこういう風に変わってしまうと、声質が太くなったり、細くなったりするんですけど、例えばこの方向で、ララララララって歌うのと、これを下げます。ララララララ。この声を出す方向だけで、今この状態の声よりもこの状態の声の方が太くなりましたよね。声を出す方向って、これぐらい歌声を左右するんですよね。
逆に言うと、高い声も低い声も同じ方向に声を出すことができれば、声質ってそこまで変化しないんですよ。そのテクニックを京介さん使ってます。もう一回聞いてみましょう。ほら。全然変わんないですよね。もうここのね、キープ力が素晴らしいんですよね。次いきますよ。ジンさんの甘い声ね。で、このワンフレーズは先ほどよりも鼻の成分が多いかな。歌声の艶っぽさが増幅したっていうか、もう一回聞いてみましょう。ほらほらほら。街灯も光らない。みたいな感じの声質だったかなっていうふうに思います。次いきますよ。うまいね、やっぱりね、たくみさん。道を歩くみたいなね、こんな感じの声質だったかなっていうふうに思うんですけど、たくみさんはですね、歌声の響きのバランスがすごくいいです。胸腔共鳴、口腔共鳴、鼻腔共鳴。この3つの響きのバランスが素晴らしくいいので、歌の安定感がすごいんですよね。そして声をどのように出しているかというと、若干後ろ方向に引いた感じで声を出してます。で、また声を出す方向の話なんですけど、声って前に出そうと思えば思うほど強い声質になりますし、顔をですね、分度器としてイメージして、0度が強い声。そして180度に向かっていくにつれてどんどん柔らかくて優しい声になっていくっていう性質があります。で、たくみさんはですね、しっかりバランスのいい声の響きを作って、強めの声の出し方なんですけど、後ろに引くことによってかっこいいんだけど優しいみたいな声質にしてるんですよね。もう一回聞いてみましょう。ほら。かっこいいですよね。で、たくみさんも全体的にスタッカートで歌っているので、リズムの歯切れの良さもめちゃくちゃ前に出ているし、超かっこいいですよね。次いきますよ。綺麗な声。やっぱりね。4人ハンティモーニングみたいな感じかな。もっとね、美しいですけど、ヒロムさんの声は。ここはもう全部ミックスボイスですね。で、鼻中心で声を作って、なおかつ頭を響かせる頭部共鳴という響きも声にプラスしています。頭の響きが歌声に入ってくると声質がものすごく綺麗に整うんですよね。もう一回聞いてみましょう。すごいね。で、めちゃくちゃ高いのに超余裕で歌ってますもんね。素晴らしい。次いきますよ。いやー、かっこいいですよね。やっぱこういう雰囲気が INI ならではですよね。こうめちゃくちゃかっこいいんだけど、覚えやすいフレーズっていうかね。もう一回聞いてみましょう。あれ、ここの歌声は全員で歌ってるのかなと思ったんですけど、まさやさんとタジくんで歌ってんのかな？間違ってたらごめんなさい。もしね、僕が間違ってメンバーの名前を言ってしまったらですね、ミンの皆さんぜひコメントでフォロー解説の方よろしくお願いしますね。多分ね、まさやさんの声がすごく目立ってるような気がするんですけど、タジくんの声も入ってるんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。もう一回聞いてみましょう。ちょっとね、判断がつかないですね。ミニの皆さん、フォロー解説お願いしますね。次いきますよ。ここで、京介さんの美しい歌声がね、ワンアクセントとして入ってくるっていう感じですよね。で、歌詞が前半日本語、後半で英語が入ってるじゃないですか。この英語の部分の子音のニュアンスがね、やっぱりかっこいいんですよね。英語の方が、やっぱりね、楽曲の雰囲気に乗るので、最高のポイントですよね。もう一回聞いてみましょう。Kiss can let's get your heart みたいなね、ちょっとだけね、音を切るテクニック使ってますよね。次いきますよ。
うん。ここは今度なんかタジ君の声がすごくこう前に出てる感じですよね。あ、さっきがまさやさんで、ここがタジ君なのかな。もう一回聞いてみましょう。うん。もう衣装がセクシーですよね、タジ君。で、全体的に声にビリビリしたニュアンスが入ってますよね。これ、シャウトボイスっていう声です。ここにある仮声帯っていうところを使って、ビリビリしてる感じを出します。で、仮声帯ってどういう風に使うかっていうと、咳払いの感覚です。これですね。ワンナイウェドワンナイみたいな。僕はあんまり上手くないですけど、もう一回聞いてみましょうか。ほらほら。かっこいいですよね。歌詞がすごくシンプルなのに、このかっこよさを表現できるっていうところが素晴らしいと思います。次いきますよ。おいこのやっぱブレイクいいね。結構ブレイクが多めな曲ですよね。で、こっから2番かな。いきますよ。やっぱタジ君この発音いいですよね。このいい意味で、ねっとりしてるニュアンスっていうか、ここがすごくセクシーだなっていうふうに思うんですよね。もう一回聞いてみましょう。マツァオとか、こういう発音がね、めちゃくちゃかっこいいですよね。次いきますよ。フレーズング。で、たけるさんのラップっておしゃれで上品ですよね。やっぱりこういうとこにもね、王子様感が出てるというか、もう一回聞いてみましょう。ほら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 。なんか伝わるかなこれ。すごく上品な感じがあるんですよね。これ言葉ではね、うまく説明できないんですけど、声の成分の作り方としては、胸腔共鳴がメインなんですよね。まあ、胸腔共鳴と口腔共鳴か。男らしい声質の成分を胸腔共鳴で作って、言葉のクリアさを口腔共鳴で作っているっていう感じのラップなんですけど、全体的にスッキリと聞こえるイコール上品な感じってことかな。すごくおしゃれな雰囲気が最高にかっこいいですよね。次いきますよ。今の巻き舌は西くんですか？めちゃくちゃかっこいいですね。そしてラップもね、ワイルドでめちゃくちゃかっこいいですよね。もう一回聞いてみましょう。やっぱこのね、リズムの使い方がかっこいいですよね。ザガザガザガザザみたいな感じで、アクセントって言われる強い音の部分とそうじゃないところのこの音量のダイナミクス、音量差ですよね。これが大きいんですよね。だからすごくラップがですね、こう、バウンドしてる感じに聞こえるというか、これがかっこいいですよね。次いきますよ。で、リヒトさんのラップはですね、音の強弱はそこまで大きくないんですけど、子音を強く出すことによって躍動感を生むタイプのラップですよね。もう一回聞いてみましょう。ほら。かっこいいですよね。やっぱ INI のラップチーム最強ですよね。タジ君、ニシ君、リヒトさん。めちゃくちゃかっこいい。次いきますよ。ゼツァゼツァ。指の動き合ってるかわかんないけど、ここ好きだな。次いきますよ。大体 INI のこういうメロディーが際立つパートって、京介さんが先に歌ったらヒロムさんがその次同じフレーズ歌う。で、ヒロムさんが歌ったら同じフレーズを次に京介さんが歌うみたいな流れがすごく多いかなっていうふうに思うんですけど、二人とも美しい歌声なんですけど、タイプが違うから、やっぱね、こう歌声からこう広がってくる世界観が同じフレーズでも違って聞こえるから、ここがね、魅力かなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。
漢字の発音のところが、漢字みたいな、このニュアンスがすごくセクシーですよね。いや、子音の発音の仕方のバリエーションもめちゃくちゃ増えてますよね、ヒロムさん。素晴らしい。次行きますよ。今の雄大さんの声のポイント、めちゃくちゃ力強い歌声でしたよね。超かっこよかった。もう一回聞いてみましょう。ほらほら。街灯も光らないみたいな。子音も強いし、声も強いし、いやー、かっこいいですね。次行きますよ。君の朝が光に溢れる。こんな感じで全体的にこうね、スタッカートで歌ってる感じですよね。流れるように聞こえるんですけど、しっかりスタッカートで音を切ることによって、このノリのいいバックのサウンドに歌声がこう乗っていくんですよね。もう一回聞いてみましょう。ほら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 、超かっこいいですよね、フェンファンさんの歌声。いやー、いいね。次行きますよ。たくみさんの裏声がね、美しすぎましたね、今のところね。で、たくみさんの裏声、ここね、さっき言ったヘッドボイスっていう声質の成分がプラスされてます。めちゃくちゃ美しい声質ですよね。もう一回聞いてみましょう。いやー、いい声。で、ここの部分はですね、さっき後ろに弾く感じでたくみさん歌ってるって言ってたんですけど、今のポイントはですね、前方向に向かって声を出すような、そんな感じの声質ですね。次行きますよ。ここはまさやさんと西くんの掛け合いの部分ですね。いや、このゆったりしたね、テンポになった瞬間の雰囲気がこうダークな感じ、超かっこいいですね。次行きますよ。いいね。ダークな感じになって、徐々にこうね、静かになっていく、要はフェードアウトしていくみたいな雰囲気がすごくクールですね。次行きますよ。ここで C メロかなこれは。なんか歌詞が日本語なのに発音の仕方が英語っぽいですよね。一瞬聞いたとき、あ、英語の歌詞なのかなって思っちゃいました。もう一回聞いてみましょう。ほらほらほら。こういう風に日本語をですね、英語的なシーンで発音をするのって、ロックとかそういうバンド系の楽曲に多いテクニックなんですよね。で、日本語よりも英語の方がかっこよさっていう面で見たら、英語の方が断然かっこよくなるんですよ。子音の数だったり、一つ一つの言葉の数っていうのが、一つの音符に対して何個も入れられるんですよね。まあ、二つとか三つとかね。日本語って一つの音に対して一つの言葉しか基本は入れられないんですよ。この違いでですね、英語の歌詞の方が日本語よりもかっこよく聞こえてくるわけですけど、たくみさんは多分それを表現するっていう風な意味合いで、この子音テクニック使ったんじゃないかなっていう風に思います。次行きますよ。白と黒の反転。すごくいい声ですよね、たけるさん。やっぱ歌声になっても、おしゃれで上品なんですよね。で、ラップの時と基本声の出し方は変えていないです。まあ、厳密に言うと、少しだけ鼻の成分、要は鼻腔のこの声の艶っぽさの成分がプラスされたかなっていう感じなんですけど、すごくいい声。もう一回聞いてみましょう。白とでね、エッジも入ってましたよね。ここがね、切なさがね、表現されていて、かっこいい部分ですよね。次行きますよ。リヒトさん、かっこいいね。タタタタタタタみたいな感じで、徐々にこう音域が下がっていくようなタイプのラップでしたよね。ここがその後のブレイクにつながってる。この流れかっこいいですね。もう一回聞いてみましょう。ほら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 。タカタチャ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 。
音域がね、こう徐々に下がっていく感じで、ラップの締めとブレイクのタイミングがガチッとね、こう一致する瞬間、かっこいいですね。次行きますよ。いいね。このね、B メロのこのきらびやかな雰囲気ね、僕大好きですね。すごく音の使い方がおしゃれなポイントですよね。もう一回聞いてみましょう。最高ですね。次行きますよ。いいね。もうずっと聴いていたいっていう気持ちになってきますよね。次行きますよ。いいよね。もうさっきからいいよねしか言ってないですね。もういい声が続きすぎですよね。嬉しいことですけど、今のたくみさんの声もね、すごくいい声。もう一回聞いてみましょう。で、ここの部分のたくみさんの歌い方、すごく激しめにスタッカートを入れてます。決めた歩くみたいな大げさにやるとね。で、ここまで強いスタッカートを入れると、すっごいビート感が出てくるんですよ。これがね、かっこいいですよね。曲の終盤っていうことで、そういった部分を強調するっていう目的があってのこの表現方法なのかな。次行きますよ。ウェイいや、すごいね。難しくてね、もう即興ではできないですけど、もう R&B ボーカリストみたいなすごいフレージングですね。もう一回聞いてみましょう。ほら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 、やばいね。本領発揮ですね、京介さんのね。素晴らしすぎる。次行きますよ。やっぱりね、ここのサビキャッチーですよね。で、最後のここのポイントは、リヒトさんと西くんの絡みか。なるほどね。次行きますよ。Get your heart。やっぱこの heart の発音が好きだな。しっかりね、英語の発音を正しい形で発音してる。ここがね、素晴らしいポイントだと思いますし、大好きなポイントでもあります。次行きますよ。最後はサビのあのキャッチーなフレーズの裏でフェイクが入ってるんですね。このフェイクは京介さんかな。こういうの得意ですもんね。次行きますよ。いや、まさやさんのすごく安定した綺麗な歌声で締めるんですね。影に潜はない。すごくかっこいいフレーズですよね。いやー、最高の終わり方ですね。以上、INI One Night 歌声分析はここで終了です。いやー、すごい歌声がですね、次から次へと押し寄せてきて、実は終始テンパって歌声分析をしておりました。そのぐらい魅力たっぷりで、かっこいい歌声満載の楽曲、それが INI One Night なのではないでしょうか。やっぱり相変わらず INI かっこいいですよね。2025年の INI の活躍を心から応援して、そして全力で INI 追っていきたいと思います。それでは今回の動画はここで終わりです。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーのつるさんでした。